悲しみの向こう、片柳宏。4月14日。尊いからこそ。心のどこかで相手を見下し、この人はかわいそうな人だから助けてあげるというのは本当の愛ではありません。相手の命がどれほど尊いかに気づき、この人のために何かせずにはいられないと思って手を差し伸べる。それが本当の愛です。